吉というのは三好首里太夫長吉殿率いる阿波の三好党のことでしょう。足利幕府の摂津守護代小播州関連代を兼ねた名門中の名門です。おう、よく知っておるな。私信氏時代が長かったですからね。各勢力の価格やら役職なんかは戦の勝敗を占う意味で結構重要な判断材料でしたから。なるほど。では少し訂正してやろう。長吉はすでに耄録しておるゆえ、今は三好長康、三好正康、岩成智道の三人衆によって合議制が敷かれておる。あ、そうなんですか。そんな情報まだ美濃にも伝わってなかったな。権力闘争なんぞ日によってコロコロと変わるものであるからな。ややこしいですよね。で、松永というのはおそらく松永檀上殿のことだと思うのですが。しかり、主君長吉よりも力を持つとまで言われておる期待の共有だ。三好三人衆をうまく操縦しながら自らは前面に出ない、やりにくい相手と言えよう。いえ、過去道三殿よりお聞きしていた松永という人物のことを思い出していました。その時に聞いた松永殿というのは確か三好家の火災程度であったと記憶しているのですが。ほう、美濃のマムシが久秀を知っておったのか。その昔都で数度会っていたようです。何でも都の共有はずる賢いが通すところは筋を通すなかなかの難物だったとのことなのですが、その一火災がいつの間にか幕府を脅かすほどの力を持っていたとは、戦国の世の不思議とでも言うのでしょうか。共有という評判も今の松永殿の立ち位置を考えればまさしくもってその通りということになるのでしょうね。久秀は三好の下働きをしているうちに三好の娘どもが次々と死んで出世していったという期待の幸運の持ち主だ。うさんくさくとも証拠がなければ期待の出世頭となるのがこの世の常であろうよ。そしてその出世頭は今三好党を陰で動かす実力者であるとともに、金利より壇上消失を拝命し幕府の小播州にも名を連ねておる。獅子心中の虫だな。はい、三好三人衆と壇上消失殿にありつかれてはいささかも気を許すことができず。だからこそ織田殿と若利氏折もそれをつゆと出さず長田三郎として扱わせていただき申した。ご無礼の段、平にご容赦を。オーケー。幕府の内情としてはこんなところだ。是非もなし。だが己の存在を他人に左右されるのは我慢ならん。分かっているのであろう。分かった。まず一つ、鬼の件に関してはしばし置くつもりだ。そんな。最後まで聞け金官。はい。エイリカより聞いた話だけでは状況がうまくつかめん。まずはその情報収集に専念しようと思う。カズハ、手を貸せ。良いだろう。力なき公方とはいえ世はまだ公方であるのだ。日の本の民のことを考えれば手を貸すしかあるまいよ。理屈の多いことよ。世は征夷大将軍であるからな。
勝手気ままのできん立場である以上、理屈も多くなる。そうだな。鬼の被害は都以外の畿内において激しく、周辺諸国ではまだ散見される程度だが、我はいずれ広がっていくと睨んでいる。尾張でも美濃でも増えてきてますし、全国的に広がっていく可能性は高いでしょう。夜は出歩かないようにしよう。私鬼になんて勝てませんよ。それはそうですけど。コロちゃん、武術の練習付き合って。はいはい、一緒に頑張ろうね。本国に戻った後、和葉と合流するために動く。今すぐは無理だが、できるだけ早くな。三好、松永島の脅威にさらされている久保を救出する。そんな大義名分を抱えて上洛ですか。なるほど。久遠様は久保様を禁忌とし、日の本を一致団結させるしか鬼には対抗できないとお考えなのですね。ふむ。広がっていく鬼を駆逐するためには、勢いのある諸勢力が力を合わせるしかなかろう。勢力というものを持たん世であるからこそ、勢力に担がれるには最適であるということか。やれやれ、なんとも皮肉なことだ。古来よりこの国は神輿を担ぎ踊り狂いながら歴史を動かしてきた。神輿になれるだけの力があると思っておけばよい。少なくとも我は神輿にはなれん。和葉の力が必要なのだ。分かっておる。掛布は任せるぞ。任せておけ。諸勢力を糾合し、この日の本より鬼を駆逐するために、我は我の考える天下布武を行いたい。家中を調整してすぐに動く。金冠よ。はい。我と共に来い。家中の者どもに貴様の知っていることを全て説明せい。私の言葉を信用してくれるのですか？鬼の剣がなければ妄想と笑ってもいようが、貴様の言葉は我らが見知っている状況にも合致している。真実を語っていると受け止める方が理にかなっている。我はそう判断した。判断してこの日の本をわけわからずの鬼などに好きにさせんと心に決めた。エーリカ、貴様の力を我に貸せ。鬼を使って日の本を陵辱せんとする愚者を成敗し、この国より鬼を根切りにするために。どうだ、異国の者の不よ。この命、そしてこの剣を織田三郎久遠様に捧げましょう。二条とのつなぎは健介とその隊の者に任せることになるだろう。見知っておいてくれ。期待しているぞ、健介よ。己をよく知っている目だな。貴様を信用してやろう。和葉、我らは数日町宿に滞在した後都を出る。貴様との出会いは良好であったぞ。ああ、我もそう思う。では皆行くぞ。なかなか面白い奴らであったな。
そうですね。お姉様、なんだか楽しそう。久しぶりに獅子を見た気がするのだ。クオンは世と同じである。織田殿もなかなか激しい幼少期をお送りになられたと聞き及んでおりますからな。ふむ。剣謀術数、騙し裏切り。まさに下克上の名の通り、激しく辛い人生であったろう。なるほど。ご自分を重ね合わされたのですな。それもある。が、何よりも世はクオンの目に惹かれたのだ。強く己のなすべきことをなそうとする信念を持つあの目が世の心に火をつけた。三好や松永にいいようにやられ、世はいつの間にか諦めてしまっていた。だがクオンの瞳に魅せられ、世はもう一度戦いたいと思った。現実に負けたくはないと、そう思えたのだよ。姉様はクオン様に負けたくないのですね。そうだな。同じような人生を歩みながら、奴はまだ戦おうとしている。それが悔しかったのかもしれん。良いことではありませんか。覇気のない将軍など置物にもなれませんからな。元気があって結構結構。確かにそうだ。それで公方様、今後は織田を頼りに？頼るのは好かん。共闘するのだ。なるほど。物は言いようですな。言っておけ。源助とのつなぎは世自らが行う。優は補佐につけ。ほう、食えない田楽がお口に合いましたか。ふむ。食えんやつではあるが、心中にたけだけしい竜を見た。クオンもそのあたりが気に入っているのだろうって。そうですね。時折鋭い視線を放つあのお方の気は武士とも違う、どこか気高いものを感じます。さすが世の妹である。気づいておったか。はい。ですが武田決さと同じく心中には春うららかな陽気のような深い深い優しさを感じました。よく見ている。さては惚れたか。まさか。でもその好ましい殿方とお見受けいたしました。さすが世の妹。目の付けどころが同じであるな。やれやれ。何もあのような無冠の者に化粧することもないでしょうに。お二方とも物好きな。うん。優は反対か。別に絶対反対というわけではありませんがね。そもそも健介殿はクオン殿の夫殿。まあ実態がどうなっているかは定かではありませんが、公式にそうなっている以上、化粧しても実りはせず、実ったとしてもせいぜい側室止まりでございましょうに。面白いではないか。今の世はお飾りの公方である。その公方が側室となって男のそばを飾るのも浮世の一興。それほどまでに気に入っておいでなのですか？ふむ。もっとあやつのことを知りたいと思う。はあ、だから会わせたくなかったのですが。ん？何ぞ言ったか？いいえ、物好きの主を持つと苦労すると少々愚痴をこぼしておったまでのこと。わがままな姉様でごめんね、ゆう。だけど姉様をよろしく頼みますよ。それがしなんぞがよろしくしなくても、和葉様はお一人で立派に生きていけると思うのですが。なんじゃ、どうかしたか？何？タヌキめ、何を考えておるのか。冗談の間でしばし待たせておけ。何やら嗅ぎつけられましたかな。らしいな。タヌキのくせに犬の真似事をしよる。しかし会わんというわけにも参らんだろう。こちらが避ければ何事かを企んでいると邪推されますからな。それがしの方でいなしましょうか。よい。
どうせいつかは退治せんとならん相手だ。余が相手をしてやる。御意。それがしも音もつかまつりまする。双葉、お前は自室に戻っておれ。はい、お姉様、ユウ、ご武運を。おお、これは久保様にやられましてはご機嫌麗しゅう。麗しかったが、たった今最悪になった。それは残念でございましたな。抜かせ。で、何用じゃ。いや何、特に何用というわけでもなく、久保様のご機嫌伺いに参った次第。何やらここ最近の久保様の不良を慰めてくれる良きお客人が二条城に来たと聞き及んだもので。ああ、来たぞ。権力という醜悪な果実を好んで拾おうとするクズ拾いとは似ても似つかぬ気楽な豪族の娘がな。豪族の娘？そのような下賤の輩に拝謁の栄誉をお与えになったのですか？偉人を連れてきておった。余は偉人を見たことがない。見たかった。だから拝謁を許した。それだけじゃ。なるほど。しかしながら偉人を見たいのであれば、この壇上消失を頼ってくださればよいものを。なんじゃ、貴様にも偉人のつてがあるのか？なら次は貴様を頼るとしよう。ははありがたき幸せ。時に男女、貴様の在所でここ最近地震が多いと聞くが。ええ、民が不安がっておりますが、こればかりは天のご機嫌次第でございますれば何ともしがたく。天はよく見ておるということじゃな。なるほど。我が在所に罰当たりがおるということですな。ならばその罰当たりをひっ捕らえるため足軽どもを増やさんとなりませんな。さて、あまり久保様を煩わせるのも無礼でございましょう。名残惜しくはありますが、拙者はこれにて退散いたしましょう。大義じゃが、もう混んでよいぞ。壇上消失は久保様のおそば衆なれば、これからも足しげくご尊願を拝謁しに参らせていただきましょう。まあよい。ところで男女、世の名代として藤高を大和に派遣する。良きに計らえ。いや、それは。地震のために民が心細い思いをしておるのじゃ。国家鎮護のため東大寺に藤高を名代として参らせる。大役でございますれば、それがし一人ではいかんともしがたく、ぜひ壇上消失様のお力添えをいただきたく存じまする。わかった。何かあれば力を貸そう。ありがたき幸せ。では久保様、それがしはすぐに大和に向かいまする。すべて貴様に任せる。世の名代として存分に働けい。よい。